い、皆さんこんにちは、しなたんです。はい、今回もですね、ゲットレディーズミーを撮っていきたいと思います。今日はですね、ちょっとあの古着を探しに行きたくて、久しぶりにメロタンとまた行くんですけど、ご飯食べて古着屋巡りをしようかなっていう感じです。よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。はい、じゃあメイクからやっていきます。今はですね、絶賛梅雨シーズンということで、本日も天気は悪いですね。あ、そうだ、前のゲットレディーズミーでその雨の日のやつ撮ったと思うんですけど、そこで長靴を皆さんに聞いたじゃないですか。いろいろ教えていただいたんですけど、ハンターの長靴がいいですよみたいな感じで教えてくれた方が数人いて、そのサイトを見てみたんですよ。で、あ、ここかと思って、なんか見たことあったんですよね。そこでちょうど見た時にセールをしてたんですよ。それでね、すごい可愛い長靴があって、それをねゲットしました。ありがとうございます、教えてくれた方。で、それがねもう今日届いて、で今日雨の日なので、それが履けると思ってテンションちょっと上がってます。買って正解でしたね、長靴。これをちょっとみんなに報告しようと思って、またでコーディネートも紹介するので、その時にまたお見せしようと思います。あ、でそうだ、今日はですねちょっと話したいことがあって、よくネットフリックスのおすすめをね聞いていただくんですよ。なんかおすすめないですかみたいな感じで、で一応私もインスタのストーリーズにまとめたりとかはしてるんですけど、まあそれ以外にもまだまだおすすめのやつがたくさんあるので、今日はねそれを紹介しながら準備しようと思ってました。ちゃんと携帯でメモしたので、それ見ながらお話ししようと思いますが、まず最近の私の一押しなんですけど、これは前にも YouTube で話したことあるんですが、ニューヨークガールズダイアリーっていう海外のドラマですね。これが Netflix だとシーズン3まであって、で Hulu に行くとシーズン4まであります。で今は多分シーズン5を制作中なのかな。まだ多分日本では公開されてないんですけど、このねドラママジで最近の一押しです。もうすでに見たって言って感想くれた方もいるんですけど、めちゃくちゃドハマりしてる方がやっぱ多くて、なんかこれは結構女性に響くドラマだなって私は思ってます。ニューヨークで奮闘するすごい仲のいい女性3人組のお話なんですけど、なんか結構アメリカとかって自由というか、いろんな人がいて当たり前とか、なんて言うんだろうな、個人個人の意見がすごくはっきりしていたりとか、それで実際にいろんな問題に直面したりとかもするんですけど、それをその3人で力合わせて乗り越えていったりとかっていう感じのドラマになってて、なんかもう本当に見ていて影響を受けましたね。割と考え方が変わるのレベルで、私はすごいいいドラマだなって思ったので、ぜひちょっとでも興味ある方は見てほしいですね。出てくるその女性3人もすっごく素敵で、一人一人ちゃんと個性はあるんだけど、その中でもちゃんと絆があって、何かあったら必ず3人で集まるみたいな、そういうのもすごい素敵だなって思ったし、助け合いながら切磋琢磨しながら成長していく感じが見ててね楽しいですね。メインは仕事なんですけど、その中でも恋愛があったりとか、そういう友情関係のあれがあったりとか、いろいろ学べる映画だと思うので、やる気出ないなとか自信がないなっていう時とかにぜひ見ていただきたいなって思います。で次がやっぱりまあ定番にはなってくるんですけど、ゴシップガール。ゴシップガールはもう多分ほとんどの方見てると思いますけど、やっぱりあのドラマはすごいなって思いますね。まず話がめちゃくちゃぶっ飛んでるので、なんかすごく非現実を味わえるというか、セレブな高校生たちの物語なんですけれども、本当におーおーおおみたいな、結構なんか情報が多いし、すごいこう行ったり来たりな感じのドラマなので、忙しいは忙しいんですけど、でもとにかくその出てる女優さんとか俳優さんとかがめちゃくちゃ美男美女っていうのと、あとファッションとかもすごく可愛いし、内容ももちろん面白いんですけど、目でも楽しめるドラマかなって思います。ただすごく長いので、見るのに割と気合はいる気がしますが、でも見ると本当にハマると思うので、ぜひ見てみてください。でそのゴシップガールとちょっと似てるかな、まあ、なんかでも同じような系統、そういうちょっとなんかミステリー要素もあったりするような感じのドラマで、もう一個私がすごい好きなドラマがあって、プリティリトルライアーズっていう、ゴシップガールはどちらかというと結構恋愛メインな感じだったんですけど、そのプリティリトルライアーズは恋愛もありますけど、仲のいい女の子グループの話で、もともと5人組の仲のいいグループだったんですけど、ある日一人の女の子が行方不明になっちゃって、その女の子を探しながらいろんな謎を解き明かすっていう感じの、ハラハラドキドキするような感じのドラマで、私このドラマは一番最初にネットフリックスで見た作品で、もう私もネットフリックス昔から見てて、ネットフリックス歴
で言うと多分4、5年とかだと思うんですけど、一番最初にこのドラマを見てネットフリックスにハマったきっかけのドラマで、でももともとシーズン7ぐらいまで確かあったかな。それも結構ね長いドラマだったんですけど、一回シーズン5からシーズン7ぐらいまでしかなくなっちゃって、公開期間が終わったんですかね、私が見終わった後ちょっとしてなくなってしまって、シーズン1とか最初ら辺のやつがなくなっちゃったんですけど、昨日そのおすすめ紹介しようと思って改めて見直してたら、プリティリトルライアーズがもう全部なくなっちゃってて、ネットフリックスから。でこれ紹介しようかすごい迷ったんですよ。ネットフリックスのおすすめって言ってるので紹介しても見れないってなるとちょっとあれかなと思ったんですけど、でもやっぱ私がネットフリックスにハマったきっかけのドラマだったりもするので、ちょっとこれはおすすめしたいなと思ってエントリーしましたけど、あのね Amazon プライムには確かありました。なのでもし気になる方いたらぜひ Amazon プライムで見てほしいんですけど、見たのが確かね夏休みとかだったので、もう一気に1日で 4、5 話ぐらい見たりとか、本当にグワって一気見したくなるような次が気になるドラマで、なんか現実世界では絶対ないんですけど、でもちょっとだけありえそうみたいな、本当にちょっとだけリアルでも起こりそうだなっていうような内容の話が多くて、ちょっとだけホラー要素も入ってるのかな、なんかそんな感じでね、実際そのドラマを見てめちゃくちゃ私入り込んでしまって、その世界に日常生活でもすごいハラハラしながら生活してた覚えがありますね。パッて振り返ったら誰かいるんじゃないかとか、そのドラマを見てた時は毎日勝手にハラハラしながら生きてましたね。そのぐらい本当にハマったドラマなので、ぜひ興味のある方は見てみてください。あとドラマ続きでいくとリバーデイルも高校生学生の物語なんですけど、これもすごくまず出演者の方々が皆さん美男美女で見ててすごく幸せなドラマですね。眼福っていうんですかね。内容もね結構面白かったです。リバーデイルこれもシーズン3、4ぐらいまであるのかな、今まだ続いてるんだっけ。あんまり言うとネタバレになっちゃうのであれなんですけど、シーズン2ぐらいからモンスター的なものが出てくるので、最初は結構そういうリアルな感じのドラマだったんですけど、途中からなんか変わってくるので、そこで好き嫌いは分かれそうかなっていうのはありますが、リバーデイルもすごく面白かったですね。あとはアウターバンクスとか、アウターバンクスはねめちゃくちゃ一気見した覚えがあります。これは結構謎を解いていく感じの物語ですね。アウターバンクスも結構その友情みたいなのが強いドラマで、今月末にちょうどねシーズン2が公開されるのかな、のでね私はそれもね見たいなって思ってます。でそのアウターバンクスはとにかくサラっていう子がいるんですけど、その子がめちゃくちゃタイプなので、やっぱりその出てる方が可愛いとかタイプだったりとかすると見ちゃいますよね、やっぱりそれだけで見ちゃうというか、そう、まあなのでアウターバンクスも結構おすすめです。あ、であとロック&キーっていうドラマも面白かったですね。これも謎解き系なのかな、結構私謎解き系好きかもしれないんですけど、これもありえない話ではあるんですけど、若干怖い感じかな、映像がちょっと暗めだったりとかちょっと怖い要素も少々あるんですけど、ロック&キーってやつもねすごい続きが気になるし、とても面白いドラマでしたね。であとすごいもう一個おすすめしたいドラマがあるんですけど、ビューティフルシングスっていうドラマで、ブラジルかな、これはブラジルのリオが舞台だったかな。ボサノバ、その音楽が結構主軸となったようなドラマなんですけど、これも女性が主役のドラマなので、どちらかというと多分女性の方に響きやすいとは思うんですけど、これはねとにかく映像が綺麗なのと、あとこれも出てくる方たち、主人公の方が特にそうなんですけど、めちゃくちゃ美人なのですごい可愛いんですよね。このドラマもその主人公の女性が自分の夢を追いかけていて、いろいろ反対されたりとかしつつもその夢をどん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 叶えていく、最終的にはすごい経営者になってるみたいな強い女性の物語で、映像とか出てる方もすごい綺麗なので、その面でもすごい見入っちゃうし、内容もめちゃくちゃ良かったです。このドラマも割とネットフリックスで見たドラマの中では私は上位に入るドラマですね。はい、ということでそんなこと話してたら、とりあえずメイクは完成したので、続いて髪の毛やっていきたいと思います。はい、じゃあ髪の毛やっていきたいと思います。ちなみにまだおすすめあるんですけど続けて大丈夫ですか。ネットフリックスのおすすめトークで終わりそう。ドラマは最後かな、最後のおすすめがダイナスティーもすごく面白かったです。これも結構話ぶっ飛んでる系なんですけど、お金持ちな一族の話で、家族同士での争いというか、家族の中でいろんなことが起きていくっていう感じのドラマで、話の展開もすごく面白いし、これもね
すごく映像が綺麗です。最近のドラマなんですけど、ファッションもすごい派手な感じで、色使いとかもすごく可愛いし、そういった角度からも楽しめるドラマで、これも結構シーズンあった気がするな。シーズン4とかまであったのかな。ドラマで言うとこんなぐらいかな。映画のおすすめもいくつかあるんですけど、まず1個目はマイ・インターンですね。マイ・インターンは好きな映画なんですかって聞かれたら絶対答えるんですけど、とにかくね、なんかほっこりするし、頑張ろうって思いますね。やる気がない時とかに見るのがおすすめですかね。すごく有名な映画だと思うので、見たことある方も多いんじゃないかなって思うんですけど、結構年齢を重ねられたおじいちゃんのインターンの話なんですけど、そのおじいちゃんはとてもね、余裕のある人で、めちゃくちゃ努力家でっていうので、とにかく頑張ろうって思える映画なので見てほしい映画ですね。で、あとはアバウトタイムっていうやつもとっても良かったですね。過去にタイムスリップできる能力を持った男性がいるんですけど、この映画はずっと見てて楽しいんですけど、私はね、なんか最後の終わり方がめちゃくちゃ好きな映画でした。一日一日がやっぱり本当に大切なんだなって思うし、今の瞬間も大事にしていきたいなというか、そういった日々の大切さみたいなのが分かる映画でしたね。あと最後にライオンはもうマジで泣けるので、結構泣く覚悟で見てほしいんですけど、実話元にした物語っていうので、まずそこでリアリティさが増すのと、最後には実際の映像もちょっと流れたりとかするので、そこもやばいし、ちっちゃい時にそのインドで迷子になっちゃった子が別の国で引き取られて成長していってっていう感じの物語なんですけど、やっぱりその子は実のお母さんだったりとかが忘れられなくて、で、まあ大人になってから故郷に帰ってお母さんを探すっていう感じの物語なんですけど、とにかくもう最後ら辺がもうブワーってきますね。大号泣しました。まあ、ちょっとあんまネタバレになるのであんま言えないんですけど、一番最後に文章でこう出てくるんですよ。実話系の映画とかだとよくあると思うんですけど、なんかこう文章でねバーって出てくるんですけど、その文章を読んでもブワーってきてしまって、声を上げて泣きましたね、この映画は。まあ、ちょっと今日泣きたいなっていう気分の時とか、ぜひ見てみてほしいなって思います。ということで、準備よりも話がちょっと止まらなくなってしまいましたが、もうちょっとね探したらあるんですけど、とりあえずネットフリックスインの私がおすすめするのはこんな感じかな。まあ、定番のやつもあったと思うので、もうすでに見たよっていう方もいるかもしれないんですが、まだもし見てないのがあったりとか気になるものがあったら、ぜひチェックしてみてください。はい、ということで、こんな感じで髪の毛も、まあ、今日は雨ということでストレートにしました。完成したのでコーディネート紹介したいと思います。はい、ということで本日はこんな感じでございます。じゃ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 ん。まずこのワンピースっていうのかな、アベンマンのやつですね。新作のやつなんですけど、めちゃくちゃこれ可愛くて、素材がこれジャージっぽい感じの素材で、めちゃくちゃ着やすいのと、あとやっぱこの横のラインが超可愛くて、アベンマンのオリジナルのラインをピーッと横に1本入っております。で、これがねチャックなんですけど、両開きのチャックになっているので、こんな感じで全部締めて、ちょっとスリット入ってるんですけど、ワンピースとして着ても可愛いし、今日はちょっと下をガーッと開けまして、中のショートパンツとかを見せて、よりこうモードな感じというかにしたかったので、こんな感じになっております。ということで、やっぱスッキリするので、よりスタイルがよく見えたりとかもするかなと思います。で、首元がこんな感じで結構詰まってるんですけど、全部上げてちょっとハイネック気味にしても可愛いですし、ちょっとこの首元を開けて折ってあげてスッキリ見えるので、こんな感じでも可愛いと思います。この中のインナーなんですけど、ちょっと見せ方あれですが、タンクトップですね。 H&M で買いました。で、このショートパンツ、ホワイトのデニムのショートパンツ、これはザラのやつになります。このワンピースはロングなパンツとかともすごく相性いいと思うんですけど、私は意外とこういったショートパンツとかを合わせて足を肌見せしてあげるのも可愛いかなと思っております。今日は雨でね、髪の毛も崩れやすいかなと思って、こちらの帽子もかぶっております。これはニューエラのやつで、バッグがこれはプラダのやつですね。で、足元ですね、このソックスもアベンマの新作です。こんな感じでロゴが入ってて、これね、ちょっと中が可愛いんですよね。みんなに見せたい。こんな感じになってて、かかとのところとこのつま先ら辺にラインがピーって入ってたりとか、汚いかもなんですけど、この裏もちらあとね、メッセージが入ってるんですよ。私からのささやかなメッセージが入った
ソックスになっております。これもめちゃくちゃ可愛いのでぜひチェックしてみてください。そしてこの長靴、これさっき言ってたやつですね。このかかとのところにハンターって書いてあるんですけど、買った長靴です。めっちゃ可愛くないですか、このデザイン。ローファーっぽい感じになってて、やっぱ長靴っていうのもあってちょっとハイカット気味で、あとめちゃめちゃスタイリッシュなので超足がスッキリして見えます。そこもすごい気に入ってる。ちょっとね、履く時がやっぱこの入り口が狭いのでちょっと大変なんですけど、でこのステッチもね可愛いんですよね。ここのホワイトのステッチがなんか足が綺麗に見える長靴なので気に入りました。はい、ということで本日の雨の日コーデはこんな感じでございます。はい、ということで準備完了したので行ってきたいと思います。今日はちょっとネットフリックスの話になりましたが、ぜひぜひ気になるのがあったら皆さんチェックしてみてください。結構質問もいただいていたのでいつか話そうとは思ってたんですが、今日ドッとたくさん紹介できてよかったかなと思います。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ、行ってきます。